こんにちは。わびチャンネルナビゲーター森前です。陽春、日差しも徐々に強くなり、温暖化の影響でしょうか。まだ4月下旬、皆様にこれを放映するのは5月になりますが、もうすでに5月半ばの日差しや気候になっているような気がします。今日はこの春の仕事でちょっと細かな大切なことをお伝えします。雑木盆栽の葉刈り、芽切り。どうしても楓の盆栽など細やかな葉で冬姿を楽しみたいものですが、左の木は昔も国風展に出てとても有名な方が長く持った木です。葉が細かく、枝も細かく、葉姿もいいですが冬姿まで楽しめるものです。今日はこのようにする木が何を大切なのか、今の季節しかできないこと、今の季節にちょっとやっておけば全然違う姿に変わっていくものをお伝えしたいと思います。お楽しみください。ここに楓の中型盆栽があります。幹立ち、古さ、とてもいい状態で今の時を過ごしています。ただ左の木から比べればまだまだ若く、まだ葉が少し大きめ、枝も強く出てきます。日差しが強くなってくるこの季節、楓は4月の末、5月の初めまでにぜひやってもらいたいものがあります。葉刈りというものです。ただそれを皆さんにお伝えするときに注意を一つお伝えします。ご覧ください。もう春先からしっかりと肥料を乗せています。植物ですから芽が出たものが一度切られるということはとても辛い出来事です。もう一度そこから芽を出そうというエネルギーが必要です。そのためにも春少し葉刈りをするものは肥料を与えて木に力をつけてあげなければなりません。古い木をどこかで手に入れてきてそれを突然葉刈りをするのではなく、春先からきちんと肥料と栄養が行き渡っていることが何よりもこの仕事の大切なところです。ぜひご記憶に入れてください。まず葉刈りをするときに一番初めの仕事がこの外側に出ている大きな伸びた葉があります。結局その伸びたところというのは枝も伸びてしまいます。まずこの外側の伸びているところはほとんど無作為と言っていいぐらいに取ってしまいます。茎まで取る必要はありません。葉を取ってあげる。もう外側に飛び出ているものはいらないし、内側にある柔らかい枝、これが何よりも大切です。ですから全体にもう外側に飛び出ているものはこの葉全体を取ってしまう。もう私たち忙しい時などはむしってしまうということまでやります。そこからまず始まっていきます。このように外側を取って、それで大切なのがこの内側にある芽です。楓は二葉三葉と出てきます。それを一葉残し、つまり一つの枝のところに何枚も葉が出ていますが、そのうちの1枚だけを残してあげる。そしてその1枚をこのように小さく切ってあげることです。これがまるっきりなくしてしまうとその茎は落ちていきます。それでは新しい芽がそこへ吹きづらくなりますので、小さく三角形、例えばで言いますと、よいしょ、このようにありますと、これぐらいに三角形で残しておいてあげるってことですね。こんなにしちゃうのと言いますが、これで元の方に新しい新芽の元に新しい芽が吹き上がってきます。その作業をずっと繰り返してやる。外側のものを取る、内側のものには三角形で小さく取る。葉は一つのところからいくつも出ていたら一つぐらいにして葉を小さくしてあげる。こんな作業の繰り返しが続いていって、一回中へ光が入るようになります。とても大事な作業です。ご覧ください。内目のところの一葉を残して、その一葉を小さく切ってあげる。
とても手間のかかる仕事ですが、木の細やかなためです。伸びているものはまるっきり切ってしまう。で、伸びていないところを三角に小さく葉を、光合成ができるように残してあげる。その代わり他は葉は取ってしまってたった一つにしてしまう。この作業、この繰り返しをすることで大きく変わります。ぜひ皆さんもお試しになってみてください。先ほどの楓の葉刈り、終わった姿がこの状態です。木がすっかり見えるようになって、まるで床屋さんにかかったみたいですね。先に伸びている長い葉は取り、他のところも葉元の小さい部分を三角形に切って、こんなにいっぱい葉を取ってしまって大丈夫と思われるでしょうが、先ほどもご覧いただいたように肥料をたくさん効かせて木に力を与えています。ここからこの葉元からまた小さい芽が細やかに出てきます。それもそのままではなく、余分なところをピンセットで取って柔らかくしていきます。楓を中心にモミジもそうですが、雑木盆栽は葉物と言われるものはこの作業で枝の細やかさの美しさを増していくものが多く、大変な時間のかかる仕事ですが、おすすめする春の作業です。楓の葉刈り、これをお伝えしましたが、もう一つ、この今の時期にやっておくべきことをお伝えしましょう。大きな五葉松がいくつもあります。私どもの羽生築堤はこのような木が数百ございますが、今年も6年前に四国の地から手に入れたもの、それを木箱に入れて根をしっかりと培養し、いよいよ今年鉢へと移しました。力をつけるためにあまり強い切り込みをせずに少しずつ作ったものですが、さて鉢に入ってくればここからは細やかな枝作りが必要です。その時に気をつけるのが、力強くなりそうな徒長するところを出さない細やかな枝作りにすることです。楓の葉刈りとはまた違った意味でこの時期にやるのが五葉松の枝透かしです。目先にたくさんの枝がたまります。それを透かして中に光が入り、また外側にゴワゴワとした枝作りにならないようにするという作業があります。その内容を少し手元で細かくお伝えしましょう。さて、それでは細かなところをお伝えしますが、その題材として選んだこの五葉松です。大阪松と言われる大変丈夫な種類で、国際的にもとても人気があります。下の部分は接ぎ木で作った黒松ですね。だからこそ堅丈に力強いわけです。で、この木はもともと四国の畑で向こうの木梨の生産地の方が大切に作って、それを5、6年前に私どもの方で一括で譲ってもらって、ポットや木箱で根をしっかり作って5年、そして今回盆栽としての道を歩むのに鉢に入れました。ここからまず枝のまず大切な部分、弱いところ強いところがあります。強くなりすぎないための切り込み透かし込みをこの春にやっておく必要があります。遠くからでもお分かりになりますが、いくつか強く伸びているところがあります。まずこういうところを平均化して取ってやることが細やかな枝になりますので、それを切るものをご覧ください。普通の松の手入れは一の枝や下枝からやりますが、この詰め込み作業というのは樹幹からやっていきます。つまり樹幹のバランスに合わせるということがあります。このように
大きくなってましてこれ三つ股になっています。このようなものは強くなります。ですからきちんと取らなければいけません。まだそれでも飛び出て強い時はもう一段下げてしまいます。ここも溜まっています。このように溜まっているの良くないので、やっぱり中目を抜きます。中目を抜き、それでよしと整うようだったらそれに合わせた周り、このように強いところを中目を抜く作業ですね。それによって成長が弱まります。いっぺんにやらないで全体で見ます。この枝などポンとここへまるでプードルのように出ています。中に枝がきちんとあります。こういうものは一度この時点で落としてしまいます。全然わかりません。同じくこれも一緒ですね。このように長く培養だけだったので三つ股になるのはとてもよくありません。全部弾いてしまいます。これを全体に繰り返していくことでだんだん徒長したものが消えていきます。この作業が春先の五葉松のまだ培養途中の木を作っていくのにとても重要な作業です。だんだん下がっていく時によく見て強いところを取って、あ、飛び出てる、強いなと思ったらそこをよく見ればやはり三つ股取ってしまう。ここも強いな。このように二股にはなっていますが、よく見れば先で三つ股になっています。そこを取ってあげる。この作業によってだんだんまとまって枝が細やかになっていきます。先に溜まっています。でもこれは中に芽がありません。じゃあどうするか。まずはこの先の強い三つ股を取ってあげる。それでもダメ。あ、これじゃダメだな。木がならない。その時には将来を見越して次のこちらの枝を作るように切り落としてまとめていきます。先へ伸びているものを追い込む。そして長すぎるものを中枝で詰める。その作業の繰り返しが木の基本を作っていきます。荒っぽくやっているように見えますが、大阪松はとても健丈な種類です。ものすごい勢いで繁茂していきますので、この春先のこの作業の芽を止める作業、これをやることできれいに収まっていきます。畑から木箱へ5年経って鉢にあげたこの木、四国の方々が苦労して畑の中へかがむようにして基本を作っておいてくれたおかげで大きな荒れた姿はありません。それでも5年間根の成長、根の充実のために切らずに置いてまとめたもの、たくさんの枝を取ったように思いますが、今まで育つための無用なものを取っていかがでしょう。もうある程度一回り小さくなってまとまってきました。この外側に今出ていた強い芽が強くなると、中のこういう大切な芽が傷んでしまいます。混み合っているところを少しずつでも減らしてあげる。で、全体に透けた状態で光が入っていく。その作業が何よりもこの春に大切です。もし皆さんが大阪松をお持ちのようでしたら、ぜひこんな仕事を春、自分の木は強くなっているところ、ごわごわとしているところがないかな。このように透かし切りというものをなさってみてください。少しずつ木は良くなっていきます。今日は雑木盆栽楓の春の葉狩りの内容、そして五葉松、大阪松を中心にした徒長していく目止め、透かし、それをわずかな時間でお伝えしました。いかがだったでしょうか。植え替えが終わった瞬間に春の芽出し、その中で起きていく各樹種による違いの手入れがあります。相変わらず忙しい毎日ですが、これも愛好家の皆様には楽しみの一つとしてお伝えできればと思っています。わびチャンネルはこのような細やかな季節の手入れ、そして水石、そして盆栽の飾りの姿など幅広く皆様にお伝えしています。ぜひチャンネル登録をなさってアーカイブをお楽しみいただけるとありがたいです。本日もご視聴ありがとうございました。